Salam. Merhaba, selam. こんにちは。Merhaba, 聞こえますか？聞こえますか？こんにちは。こんにちは。聞こえます。あ、はじめまして。はじめまして。タヒールです。タヒールです。はじめまして。グルナラはいで、す。ギュルナラです。私もギュルナラです。よろしくお願いします。よろしくお願いしよろします。くお願いします。私たち、特にトルク諸語の、ネイティブスピーカーと、いくつか動画撮ってるんですけども、はい会話をして、で、お互いの母語を話して、どこまでわかるかっていうのをやってます。ただ、ここでいいですね本はね、買ってるんですけど、全く読んでないので、全くアゼルバイジャン語わからないと一緒かなと思うんですけど、はい。こんな本も買ってるんですけど、アゼルバイジャン。ああ、はい。はい。持ってるはい。はい。それで、今動画を撮ってますけども、順番に、こちらはタタール語を読みますので、タタール語で何言ってるかを、グルナラさん。ギルナさん当ててもらって、はい。で、ギルナラさんはアゼルバイジャン語を言ってもらって、私たちが何言ってるかを、日本語とかでわかるかな？わかるかなっていうのを順番にやっています。はい。面白い。はい。はい。楽しくやりましょう。やりましょう。ははいい。アゼルバイジャン語からお願いしたいんですけど、はい。はい。うんSalam. Benim adım Gülnare'dir. わかりました。こんにちは。私の名前はギュルナラギルナラです。です。はいタタル語で言うと、İster misiniz? Benim ismim Gülnara。トルコ語も、一応、タタール語とトルコ語両方ともすべての文で言おうと思うんですけど、トルコ語だと、私トルコ語担当で、トルコ語は、メラバ、ベニンアドム、ギュルナラですね。はい。似てますね。似てます、似てます。そうですね。似てます。じゃあ、o zaman じゃあ、タタール語いきます。タタル語で。はい。Min Türkiye'de yaşayan vakitte benim ismim Gülnara bulgan için bana Türkler sen Azerbaycanlı mı deyip soruyordular. Bir daha okusana. 翻訳すればいいですよね。わかった部分。そうです。はい。大体わかりましたね。はい。私は日本に住んでいる、日本に来て、ここに住んでいる間に、名前はギュルナラですので、よくあなたトルコ人ですかって言われてます。正解はね、ほとんど内容は一緒なんですけど。もう一度読めます。もう一回そう。もう一回。Min Türkiye'de Japonya'da değil. Okey. Min Türkiye'de yaşayan vakitte benim ismim Gülnara bulgan için Türkler bana sen Azerbaycanlı mı deyip soruyordular. OK。私はトルコに住んでた時に名前はギュルナラですので、君がアゼルバイジャン人ですかってよく言われてました。そうです。これは本当の実際の話なんですね。そうです、そうです。トルコにはギュルナラという名前はない。そうそうそう。ギュルナラという場所。地名はあります。はい。ギュルナラという地名がありますね。でも奈良っていうのはなんかこう叫ぶみたいな意味があるらしいですね。トルコ語だと。ちなみにタタール語でギュルナラの意味は何ですか？バラで、桜の花です。桜のバラ。
はい、同じですね。同じですね。そうですね。あと、なんていう、アテシ、ちっちゃいギベ。火の花火の花。という意味もあります。はい。ザクロの花はこういう色ですよね。オレンジのきつい明るい色ですよね。オレンジ？いや、赤に近くない。そうです。赤に近い。赤に近い。オレンジじゃなくて。こんな感じだった。そうです。同じですね、意味。アゼルバイジャン。同じです。同じ。これトルコ語にする？これ、そう。トルコ語で言うと。Ben Türkiye'de yaşadığım zaman bana Türkler sen Azerbaycanlı mısın? Dep sordular. 合っています。そう、同じ。Ben Türkiye'de yaşadığım zaman mənə sen Azerbaycanlı değilsen mi? 聞くという単語はsoruşmak。ビュロの名前もあります。ギュル、名字もあります。トルコでね、昔の前の大統領はギュルだったし。ギュルでした。ウイグル人はギュルナラオじゃなくてギュルナールですね。でも、アゼルバイジャンでもギュルナールという名前あります。ギュルナールもあります。ギュルナーレもあります。多分20世紀の60、70代の方が、あの時はよくみんな、このギュルナーレはよく子供にこの名前つけてました。